うさがり。どんどん手がもう変わってきてるけどね。はい、本日は何をするかというと、皆さん待望の架空請求業者を粘着するシリーズであります。はい、粘着します。とことん。なぜ粘着するかと言いますと、今この昨今この外に出れない時期に、皆さん、まあ、男の人はそういうサイト見ちゃったり、そういう動画をちょっと言っちゃったりして変なボタンを押してしまって、まあ架空請求が起きると。で、僕のまあ知り合い、僕じゃないですよ、僕じゃないですよ、僕は見ていませんよ。いや、まあ、さておき、なんかこうボタンを押したら5万円確定しましたみたいな、お支払いありがとうございます、ご契約ありがとうございますみたいなページになります。そんなん架空請求って今さらあんのかと。調べた。その電話番号をかけてくださいという、今が一番多い。一般の人が調べてる、この番号は何なんや言うて電話番号調べるの、もう4月3日らへんからドゥーなってんねん。これほんまにね、笑けて笑ったらあかんのよ。これから自粛が多いわけやん、はい、ものすごい増えますこういう詐欺。なので今慌ててこれを撮ってます。なぜ今更なってそんなっていうわけじゃないんです。この動画を通して騙されないでくださいねっていうことを発信するために粘着します。もう一回言っとこう、粘着します。みんなで言っとこう、粘着します。粘着してますね。もう切られようが何しようが粘着しちゃうと、はい、そういうことで、まあ、友達に教えてもらった電話番号あるので、はい、まあ、2社あるんで、はい、まあ、1社目でつながれば、うん、そうですね、それでいいかなと思います。それでは電話するシーンにゴー。それでは、はい、鳴らします。怖い、うん、ないな。怖い、ちょっとこういうのちょっと最初って嫌だね。あの、ね、おっ、わたすレダス。力いった、入りました。入ったな。もしもし。あ、そまさん。はい、こちら株式会社サービスでございますが。あつ。サマさん、渡す携帯の動画のサイトでちょっと押せたら5万円のお支払いをってずっと我慢がね、消えなくて続くのやつ動画が見れないです。あ、ね、そちらの方で、ね、有料サイトの方になっておりまして。なんで途中まで、はい、ただで見えてて、はい、あと少しだったんですけど、はい、そちらの方お支払いしていただかないとちょっと続きの方見れない形になっておりますので。私のこの感情どうせたらいいですか。お支払いしていただきましたら問題はないかなと。何の支払いですか。よろしいですか、お支払い手続きの方ちょっとこちらにちょっとご案内させていただきますんで。はあ、すいませんが、お客様のお電話番号とお名前よろしいですか。いやだぞ。じゃあ、そしたらこちらの方ちょっとお電話番号で調べさせていただきますね。はあ、渡すトイレットペーパー、渡すティッシュペーパー今もう持ってる状態で、あまり待ちたくないです。はい、少々お待ちください。お電話番号を確認させていただきます。はい、0080。はいはい、申し訳ございませんね。はい、はい、ありがとう。
とうございます。確認の方が取れました。ほう、お客様こちらあれですね、未払いの方ございますね。未払い、未払い、私今回のサイト初めていろいろ調べて自分の好みがあったから、はい、初めて押したサイトですよ。いや、こちらの方が未払い料金の方が発生してまして、こちらもちょっと手続きしてもらわないと、携帯電話の名義人に対してですね、すいませんがこちら民法415条による損害賠償の訴訟が裁判を、ちょっと待ってください、わからない、今早くてすぐて、はい、手こき、あ、おはようございません。このまま未払いのご料金をね、手こきですか。もしもし、さい、もしもし、聞こえますか。聞こえてます。手こきですか。手こきは自分でします。大丈夫です。あ、そんなことは言ってないんですけれども、未払いされてるんですね、今現状。未払い、はい、未払い、未払いね、携帯電話の名義に対してね、民法415条でこちらも決まってますんで、法律 でこちらの方から損害賠償の、請求の訴訟の裁判になってしまいます。私も裁判ですか。そうなんですよ。でね、今もそうなると現在料金、裁判とね、様々な費用がちょっとかかってきますんで、はあ、今まだ準備段階っていうこともございますんで、あ、分かりました。ちょっといいですか。渡すお金ないですから、気持ち段ボールで送ります。そっち、いや、お金じゃないと困るんですけれども、私はお金だとすごく困るし、気持ちだとすぐ作れます。いや、日本の方ではないんですか。私、日本です。喋り方が少しあれですけれども、私、日本です。日本人の方ですか。日本です。払っていただかないもちろんちょっと困りまして、訴訟を起こさないといけなくなってしまって、先ほどお伝えもさせてもらったと思うんですが、札払うちょっとわからないし、はい、私今ティッシュをずっと持ってるから、早く終わらせたいから、続き見せてください。お願いします。何だったかな、ドガの名前はちょっとわからないけど、すごく大きいのおっぱいの人と、すごく大きいの人がすごくするやつです。いたずらですね。早っパッと多いんやな、やっぱりそういう、粘着も慣れて粘着しなくちゃ、すかさず、どうもありがとうございます。カフェサービスの松井と申します。ちょっとすみません、電話がなんか切れて、電波がちょっとですかね。あ、さっきの人ですよね。おかげで本当に頑張ります。違うです、聞いてください、聞いてください。もうふざけんな、かけるんだよ。ちょっとお願いします。ちょっと声変えてみるわ。あー、いいや、で、電話もだもんね。留守電入れとこうかな。もう全然全然早い。はい、ということで違う携帯でまたかけたいと思います。騙されたらダメですよ。嘘ですから。はい、ムカつくな。ん、また、はい、ぜひともあれしたいと思います。はい、さよなら。はい、さよなら。